開されました。今日のレフェリーは山本武哲、ジャッジはミスター高橋、五点法で行われます。身長ではですね、藤原の方が160、身長ではですね、藤原の方が168センチ、新作総司令官の方が172センチ、リーチはともに172センチということで、体格的にはそれほど、変わりないですね。そうですね、はい、まあやはりジュニアライト級ですからね、この試合櫻井さん、藤原のですね、パンチあるいはキックが炸裂するかというところなんですが、どういうふうにご覧になりますか。藤原君がね、この12日にですね、はい、タイで大きな試合を控えてましてね、非常に今いいコンディションにあるわけですね。ですから今日の新サックのね、コンディションもいいんですが、やはりテクニック的すべてのにおいてね、藤原君有利というか言えるんじゃないでしょうかね。ですから、藤原君がね、何回でその新作を倒してみせるか、はい、この辺のところに興味のポイントを置きたいですね。一番最近の試合は去年の12月の23日後楽園ホールで、おなじみのマーシャルアーツのベニー・ユキーデを破ったですね、はい、ルンピニー系ウェルター級5位のブライアット・シーソン・ポップを判定に倒してます。それ以来の試合になります。藤原俊夫です。試合前の注意、レフリーは山本小説です。両選手をリングの中央に呼び寄せました。さあ、両コーナーに分かれました。ゴングがありました。試合開始のゴングがありました。まず新作の左の回し蹴り、藤原の回し蹴りです。右の回し蹴りが入りました。ブレイクを命じました。レフリーの山本小鉄です。ロックです。今の藤原得意のロックになりました。ね、これロックというのは、ね、もう藤原君の得意技なんですよね。今日の対戦は5点法で行われます。マーチリーです。相抜き、今度は藤原のパンチです。左の服が顔面を捉えました。新作総司令官は左の回し蹴りを得意にしております。藤原のローキック、ローキックでですね、皆さん足を痛めておいて、そして動きを止めてからパンチの攻撃というのが藤原のパターンですね。まあ、非常にね、キックとね、そのパンチのコンビネーションが変幻自在といいますかね、はい、でローキックもね、左右この人は出るんですね、はい、後ろ蹴りを見せました。藤原回し蹴りを見せました。新作、この人はね、ラッシュする時の凄まじさというのは、右のストレート簡単だった。ちょっと伸びた。新作総司令官、藤原の右のストレートが簡単になりました。右のスクッ、左スクッ、いや強いですかね。1ラウンドからガンガン行くと言っておりました藤原俊夫。今タイミングが非常に良かったですね。今右が効いてますね、はい、この右のストレートパンチでは得意にしております藤原。畳みかけるような素晴らしい攻撃を見せております藤原です。藤原選手のね、はい、その攻め方見たのコーチですよね。ミラッパーです。左また顔をのけぞらせました。新作です。この投げ技、これは新作当日では反則ではありません。許されておりますね。相手がダウンまたは転倒したときにブレークを命じますレフリー。さあ細かいパンチ、藤原チャンス、ロープの外へ新作を投げるというところは、ね、やはり新作当日のね、そうですね、ヒットの違いですね、はい、先ほど申し上げましたように、ダウンですか、右から左、ダウンです、これね、ゲームコンビネーションですね。1ラウンドからホールを蹴ようか、新作起き上がれるか、カウント6まで来ております。さあどうでしょう、残りダメでしょう。里村さん、里村さん、右から左とフォローしました。藤原1ラウンドでノックアウト勝ち、鮮やかです。鮮やかにノックアウト勝ちです。いやー、これはすごかったですね。やはりね、このロックでね、キックを止めておいてですね、はい、左右の連打ですね、この辺のね、ラッ
藤原君のね